オリンパスライブ2021へようこそ。ナビゲーターの高山遥です。今回は清水哲郎写真の哲学、ゲストに斉藤浩一郎さんを迎えてお送りします。それではどうぞ。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。改めてお願いいたします。今日もおしゃれですね、またね。これがね、やっぱりなんかパジャマのまま来たなって感じ。いいですね。なんかピエロとかもなんか赤い花のとか似合いそうなね感じですけど、こうなんかこだわりってあるんですか、その帽体っていうか、そのお客様に楽しんでいただけたらなって思うことですかね。まあ、なんかあれですよね、浩一郎さんともイベントとかでも長いですけど、うん、ほとんどの記憶としても蝶ネクタイしてる。そうですね、長いことそういうことでやってますね、うん。まあ何か印象に残ってもらおうとか、まあ、そういうところっていうよりはまあ場を盛り上げようとか、はい、あのデパートの包装紙もなんか綺麗なのやら賑やかのやらそういう方がいいんじゃないかなって思って、着るものはちょっとなんか考えようかなとは思ってます。なるほどね。いやいや、なんかそういうなんかおしゃれな面っていうのもすごく見習うところはあるなと。いや、おしゃれということではないと思いますね。その場をできる限り何かしたい。何かしたいですね、はい。何かしたいが多分その写真にも人生にも、ね、人に何かができることって、はい、ね、嬉しいことですから、そういうところでやって節は大きいかな。なるほど、はい、すいません、はい、なんか余談をね、申し訳ありません。いやいや、浩一郎さんとはもう本当長いんだけども、ね、こうやって喋ることってほぼほぼないじゃないですか。対談っていうのはないですね。対談ないじゃないですか、だいたい打ち上げ、うん、だいたい飲み屋か。 でもまあそういうことだな、はい、CP プラスの後の4日連続焼肉屋とか、もうなんかそういうところもなんか浩一郎さん面白いなと思いながら、なかなかこう表立ってやることはなかったんで、ぜひね、でも浩一郎さんって、まあ、そういうサービス精神もあるんだけど、はい、そのカメラやレンズにも造形が深いし、はい、写真も非常にね、いろんなことを知ってるじゃないですか。で、喋りもうまいしグルメだしとか、なんかそういう写真家としての面白い部分をもっともっと出したいなっていうのが今日ありまして、今日はそのあたりをね、聞かせていただければと思っております。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。では、はい、こちらは、はい、早速、はいはい、日本の食を取材しようと、今そうですね、もう4年ぐらい手掛けておりますが、リンゴ弘前でリンゴ農家を、うん、取材をしています、はい。で、ここは長く通っておりまして、その、まあ、人にその何が生み出せるかみたいなところをこう、まあ、狙ってやってるんですけど、うん、まあ、こういうあのこれリンゴご飯、後ろにちらっとリンゴカツって、そんなリンゴカツ、はい、リンゴカツ、リンゴソースかけて食べるんですけどね。すごいですね、もう、はい、添え物がまたリンゴが、リンゴのね、リンゴの器に入って、なるほどね、すごいですね。やっぱりとても美味しそうだなって言いたいんですけど、はい、僕ご飯のところにほら例の黒いやつが、あ、なるほどね、嫌いなやつね、はい、ちょっと苦手なやつね、ものが入ってるんで、嫌いって言っちゃう、苦手なやつが、はい、ね、多分リンゴの香りでかなり消してくれそうな気がするんですけど、うん、そうでもない、そうでもないんですかね。割と主張激しいですかね、あのね、そうですね、あの彼らはね、非常にね、僕小さいのも本当に苦手なんですけども、はい、まあそういうなんかね、はい、美味しそうにリンゴを取ったり、こう食事を取ったりっていうのが浩一郎さんの、まあ、今までも結構こういうのがあったんですけども、はい、食の絶景っていう写真展を、はい、食の絶景、2018年、そうですね、2019年かにやらせていただいて、はい、まあ、今のそのリンゴご飯みたいなのも、うん、まあ、手の上にこうやって置いてみると、うん、目の前に広がる
絶景かなみたいな、そういう絶景かな、そうそうそう、絶景かな、もうそういうことをちょっと思いつきまして、ね、うんうん、絶景ブームですごいこう風景のところに、光景のところに行くっていうのもうわーって思うことですけど、食いしん坊の私にはまあリンゴ1個見てもうわーって思うわけですよ。なるほど。でそういうことを、まあそういう感激をどう伝えていこうかなみたいなことを考えたんです、うんうんうん、でそのいろいろなこう食材をとかも、あ、まずご飯を取る、でそのまあ、1個戻すと食材になっている、うん、材料になっている、で材料もうわーって思うじゃないですか、こういうリンゴとかね、うん、でその材料からじゃあその農家さんとか、そのまあ魚なら漁師さんとか、そういう方々にこう会うみたいなことをちょっと思いついた。で、はいはい、どうぞ。はい、でこういう例えばリンゴ農家さんとかに会ってみると、うん、はい、素晴らしい人なんですよね、うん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 、でこだわりの何かを作っていて、でそれがだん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 その料理になっていって、素晴らしい料理になっていくんですね。なんで素晴らしい料理は素晴らしいその農家さんとか、まあ、漁師さんとかが支えていて、でその本当ね、美味しいものってね、大体素敵な人が作ってるんですよ。なるほど。そういったものも伝わってくる。はい、はい、こういくつかその取材をやっていく中で、うん、そういうとこにこう大きく気がついて、うんうんうん、最初はその眼前に広がる、いやーリンゴご飯みたいなそういうところで始まったんですけど、そのまあそのこうリンゴ畑に行くとか、収穫のところにお邪魔するとか、うわ、こういうことこそその食の絶景だなっていうふうに思って出かけていく。なるほど、うん、こちらは美味しそうな、はいはい、海苔なんですけど、はい、まあ、日本人にとって海苔って普通にこうね、食卓にこうあるもので、で海外の人はこの今ね、日本の食がブームなので、海外の人たちもこう寿司とか海苔巻きみたいなおにぎりとかって食べるそうなんですけど、なんか、ね、結局のところ消化をできる酵素みたいななんかちゃんとなくて、日本人だけらしいです、うん、生海苔が、はい、ちゃんと消化できるのはなんか日本人だけ、なんかそんなことも聞きつつ、お、じゃあ海苔やんなきゃと思って、まあ、私の郷里 の鹿児島なんですけど、うん、海苔を作る一番日本で一番南南限なんですね。でそこに海苔をその農薬みたいな話なんですけど、うん、酸につけて海苔ってこうやんないと、海苔割と病気に弱いんですって。うんうんうん、うん、でほとんどのその海苔 漁師さんたちが、あの、まあ、漁師さんっていうか養殖をしている方々は、海苔生産者たちはその酸を使うんですね、まあ、農薬みたいなもの、はい、でそれが海にやっぱりあんまりいい影響を与えてなくて、で海苔をたくさん作っている地域はそのこうちょっと海が汚れてしまって、アサリがいなくなったりとかエビがいなくなったりとかしているらしいです。でこのうち その鹿児島のその郷里のところは、はい、まあ、日本でほぼ唯一ぐらいらしいですけど、その酸を使わない、農薬を使わない海苔を作っている、情熱のその海苔漁師さんがいるんですよ。へ、はい、この方です。そうですそうです、いい表情ですね。そうなんですよね、あのね、いいもの作ってる人は本当いい人で、いい表情してるんですよね、うん、なんかね、やっぱり余裕があったり心のその豊かさがなんか出てくるんですよね、その表情にね。またあれですよね、あの先ほどのリンゴ農家の奥さんもそうでしたけど、奥さんがまたいい表情されて、ね、いつも両手でこう持ってる感じがね、すごい大切に扱ってるなっていう感じが伝わってきて、やっぱりだから浩一郎さんは、まあ、いただきますってこう海苔を見ただけでここまで想像できる、はいはい、そう、まあそういう妄想は、ね、妄想得意なので、うんうん、まあ、そこまでたどり着いてるかどうかは分かりませんが、そういうことは思います。まあ、でもそういうことなんでしょうね、はい、本当感謝するっていうのは、はい、本当に、ね、その食べ物になるものだけじゃなくて、 そこに携わってる人がいろいろいらっしゃるっていうところがね、何でもこう人がこう生み出すものってこりゃ大変なことだろうなとかってなんか思う、なんかあるじゃないですか、はい、こんだけ作ろうって偉いことだろうなとか、じゃあこれを作ってる人
きっとすごいんだろうなとか、そんなことは思いますよね。そうですね、まあ、本人が言ったら野暮になりますし、うん、みたいなところはあるから、まあ、そういうところを写真で伝える。そうですね、だからそういう写真展だったのが食の絶景なんじゃないかなと思いますけども、うん、はい、こちらも、まあ、食のその、まあ、絶景といいますか最たるところですけど、これおせち料理で私がその暮らしておりますその長崎のおせち料理なんです、はい、で長崎独特って言えば、中央下にエビがいるんですけど、はい、これね、うん、内輪エビ、はい、まあ、九州、まあ、福岡とかでも北側の九州とかでも取れますが、うん、内輪エビ美味しいんですよ、うんうんね、これあれでしたっけ、僕長崎で、はい、いただきました。はい、はい、幸一郎さんにね、まあ、ちょっとご案内いただいたときに、はいはい、遊びに来ていただいたとき、はい、な、確かこんなエビを食べたような。そうですね、はい、これがあの、まあ、普通だと車エビとか伊勢エビとかをおせち料理に入れるんだと思うんですけど、うちはまあこれが、まあ、結構安い。あ、そうなんですか。美味しいのに、これ1個結構大きくてこんなんでも300円ぐらいなんじゃないかな。これ地元だからじゃないですか、まあ、もう東京まで来ると結構来ないのかな。東京まで多分ね来ないんですよね、見ないですよねこんなのね。まあ、すごいですね、よく最初の人食べましたねこれね、またね。ね、いつも一緒におりますあの桃井和志先生はこれを山陽虫って言ってましたからね、はいまあ、見えなくもないけど、なんかすごいですね。あの桃井さんはうちに遊びに何回も来てるんですけど、うん、山陽虫食べようよって言いますからこれのこと、はい、これのことです、はいはい、まあ、そこからまた想像していくっていう感じですか、はい、これは、はい、三陸に、はい、取材をさせていただいて、うん、この時には海にこう寄ってきます、まあ、河口に寄ってきます鮭を秋の頃に、はい、取りに行きまして、はいはい、で、まあやはりこう素敵なおじさんたちがやってるんですよね。うん、はい、なるほど、素晴らしいんです。ういうのとか、これは仲買いですか。そうですね、はい、カツオを、はい、高知に、撮影をさせていただきに、はい、参りまして、カツオをですねこう海でこう上がったものをすぐ漁港で競りをしてるんですけど、大きいものは1個ずつこうやって結構大きいんですよ。だから4って書いてあるってことは4キロのカツオなんでこんなんですよね、ブリみたいなカツオ、大きいのなんて7キロとかこんなありますからね。すごいですね、はい、で、うん、まあこう誰が落としたのかなんかちょっと決まってこうね皆さんあ、よかったねみたいな、ほっとしたタイミングなんですね、幸一郎さんがカメラ構えてるからとかじゃなく一応こう、はいはい、商談がまとまったからっていうところで、はい、まあ、私がなんかな何やってんだろうねみたいなところでもありますけど、うんうんうん、で私としてはあの競り落としたおじさんがあのちょうど頭のところにこうライトが、はいはい、ピコンってもうなんかライトがあったんでそれ狙いに行きましたこうこうアングルこう、あ、なるほどね、はいはいはい、そういうことをね、うんうんうん、こちらはこれは鹿児島枕崎でほう鰹節を作ってらっしゃる方々のところに行きました。その日本は出汁っていうものを使うじゃないですか、うん、なんでその日本の食っていうならば出汁がっていうところです。で、カツオをあのナタみたいな包丁みたいなのでこうザクザク切っていくんですよ。ほう、バシッって一発で真っ二つ、え、落とすんじゃないですか、こうバサッバサじゃなくてバサッって裂いていく感じ、バシッってこう切れちゃう感じなんですよ。で、それを裂いていく、まあ、包丁も面白かったんですけど、うん、その、まあ、腕ですよね、うん、なんで腕を強調するような写真を撮ろうとなんか腕にねうっすらこうフラッシュを狙ったんですよね。あ、当ててるんですね。当ててるんですね、腕だ現場での現場で、ね、はい、なるほどね、まあ、そうやってこうなんかやっぱり食べ物見つつやっぱり漁師さんの顔を浮かべたりしつつ、はい、なかなか食べられませんね。そうですね、もう味を噛み締めながらイメージしてる、はいはい、食べなきゃ分かんないよなんて言いながらその、ね、取材前日に食べてからこう行ったりとかするんですけど、いや、いい表情ですよね。そうですね、はい、やっぱ幸一郎さんが美味しい美味しい言って食べてもうそれが伝わるんでしょうね。嬉しくてしょうがないと思うんですよ、うん、だといいですね。なんか本当素敵な写真展だったなと思うんですけど、うん、僕幸一郎さんのはね これまで何度かこう、はい、見てますけど、はい、一番最初は、ラルーチェ、はい、あれ何年ですか。2006年、はい、ラルーチェって何でしたっけ。イタリア語で光。お、
ラーがまあ漢詩なんでルーチェ光ですね、で、はい、まあ、光ってねそのままこうつけるっていうよりはちょっとぼやかしたかったんでこうイタリア語にしましたが、写真家カメラマン光がないと何もできないじゃないですか、なんで光にこう感じて何かを起こしていく、まあ、光に感謝だったり、光というものはみたいなそんなことをこう思ってタイトルはつけましたね。なるほど、ね、結構僕の印象としては結構暗い写真だなと思って、聞いたらいやいやしがない広告屋ですからみたいな結構やさぐれちゃってたんですけどやさぐれてたね あの頃ね多分僕ちょっと鬱ですねなんでそういうこともあって多分光っていうもののタイトルをつけるとか多分ねそういうことだと思いますね。得てして写真家って逆をこう要求したり表現したりってしがちじゃないですか、幸せな人ほど逆に言ったりとか。そうですね、はい、でもそういう時こそこうなんか面白いものが生まれるので心の高揚っていうのはなんか使った方がいいですよね。なるほど、はい、失恋の時には失恋の歌ができて、ね、歌手とかなんかそんなのとか使われるじゃないですか。そうですね、こう我々もその心のなんかこう動きの中に制作があるので、まあ、そうだと思いますよね。何でもね順風満帆じゃあまり面白いものできない、人生順風満帆の方がいいと思いますけどねそれはそれでいいと思います。精神衛生上は、ね、いいですけど、やっぱり表現者としてはいろいろあった方が深みが出てくる、理解力はね、はい、起こるでしょうね。そう、それがあってからの僕実はこの机の上にもありますけども、おもちゃの杉山っていう写真集が、はい、これ2013年に出版されたと思うんですけど、確か4月かな、はいはい、だったと思うんですけど、僕この写真集大好きなんです。ありがとうございます。これ見て小一郎さん見直しちゃったというか、ほらラルーチェのイメージがあったので、はい、こういう人情ものを撮らせたらこの人うまいなって僕はすごく面白いなって思ったんですけども、アマゾンで売上週間1位になりました。はい、はい、当時、はい、一週だけ瞬間的なあれ、紀ノ国屋書店でも積んであってびっくりしたし、熊本、ね、私熊本でこう仕事をしてるんですけど、熊本の本屋さんでも積んであって、ってあこれ僕のなんですけどみたいなことを言ってびっくりしたことは本屋さんで、いやいやこれまだなんかその某ショップで、はいはい、ネットショップで、まだ売ってますし、売ってるっていうか中古だったりとか、あと電子書籍でなってるみたいですね知らないんですね、はい、だからなんかちょっと興味ある方はねご覧いただけるといいなと思ってて、やっぱ僕もこういう駄菓子屋さんに昔行ってたんですよね、好きだったんですよ。それ思い出しちゃってね、これね、まあ、ネタバレですけど、まあ、ある駅の駅前のおもちゃ屋さんなんですけど、駅のその周辺の再開発があって駅ビルが建つとかそんなことでちっちゃいこういうお店全部まあなくしてしまう感じだったんですね。でこのおばあちゃんに、まあ、ここおばあちゃんが店主なんですけど、その店主のおばあちゃんにたくさんの人たちが、近所のたくさんの人たちがお世話になったって言って、でそれをまあいろいろ私もこう思いがあって、そのおばあちゃんにお疲れ様みたいなところで一個写真を撮ってまとめました。どうでした、喜ばれました、喜ばれました ね、 ねえ、ご家族の方、そのお孫さんとかまですごく喜ばれました、でこの町の人たちが喜びました。そうですよね、この駅前の、まあ、ここのここをいろいろ利用されるその駅の周辺の人たちから、商店街からもね、お祝いいただいたりしました。お祝いもいただいて、はい、まあ本当名作だなと思って、これぜひね皆さんご覧いただきたいなって、まあ今更ながらかもしれないけど、ありがとうございます。今だからこそ見ていただきたいな、令和なり、ねえ、と思うんですけども、小一郎さんって言えばやっぱ海外で撮影されてることがまあ多いじゃないですか、はい、もうその印象の方が結構強くて、ね、だから逆にこれがすごくね、おもちゃの杉山がすごく衝撃だったし、まあ、そこから食の絶景ってまた名作にこうつながっていくんだなっていうのを感じたんだけど、ちょっと過去
お聞きしてもいいですか。そうですね、はい、これは一番最初にオリンパスのお仕事をいただいてロシアにいて、ロシアサンクトペテルブルクというところだったんですけど、うん、ずっと、まあ、通訳さんとドライバーさんと、まあ、デザイナーさんとつけていただいていろいろぐるぐるしたんですけど、夕方郊外をこう車でこう走っておりましたら羊とかヤギの群れを自分家に帰っていく途中のおばあちゃんがこう夕日にこう照らされながらこうお尻こう羊のお尻叩いて、いやなんとも綺麗だこれと思って、もう通訳さんにあのおばあちゃんに写真撮らせてって言ってもらえないって、で車止めてそうやって言ってもらって、そしたらあどうぞと、でそしたらこのおばあちゃんが言うには、今日朝お祈りをしていたら東の方から面白い人がやってくるから、その人は会ってみるといいよってなんかお告げがあったへー東ね、不思議、極東から私たちやっと極東日本からやってくるわけじゃないですか。そうですよね。なので、うん、このおばあちゃんはその道端で会っただけじゃなくて、会ってその羊取っただけじゃなくてお家に来いと、でお家に上がれと、お茶出してやるからって言って5、6人いたんですけど、みんなにこうなんかミルクティーかなんか出してくれて、うん、で庭を取らせてもらったり、このねこヤギかな、こんなん取らせてもらったりしたんですけど、その右側のこの中庭ちょうどねダリアが咲いてたり綺麗だったんです。でこれを当時のこうオリンパスのカメラのカタログに見開きでして、ね、当時はデジカメですよね。はい、デジカメです。キャメリアとかあの辺のキャメリア5050 5050ってこれ四角いこんな感じの200万画素ぐらいの500万画素なんですけど、当時ねあ、まあ、いわゆるコンデジって言われるやつなんですけど12万8千もしましたからね。おお、なかなかですねその当時の画像、ね、そうですね、そのカメラで撮っています。へえ、はい、もう十分綺麗だし、まあいいですね、素敵なところで撮られて、まあなんかね、うん、そのおばあちゃんに会ってなんかそんなことをこう、ね、言われて、うんうんうん、でそれがあってか以降あちこちこう海外でそういう出会いみたいな、うん、何か求めていくんですが、ね、出会いもちろんあります。撮れる時にはものすごくなんか撮れる街があって、うんうんうん、撮れない時にはあこれはお呼びでないのかなみたいなぐらいなのがあったりして、うんうんうん、なんかね、そういうこうちょっと運命論者ではないけどそういうのもちょっと起こりつつ、うん、なんか撮ってる感じはあります。なるほどね、はい、いや面白いですね。もともと浩一郎さんって写真はいつぐらいから始めたんですか。そうですね、カメラって言うならば小学校6年生の時に OM10 っていうオリンパスのフィルムカメラ、はいはい、まあ、それが子供が買える一番や、うん、まあ、安いというか、そんなところから始まって、まあ、興味はあったんです。で大学はその芸術学部写真学科に進んで、まあ、ちょっと留学もしたなんかしたんですけど、写真がものすごく好きなんですよ。この間全然あれですけどこの間 EM1X を買ったんです。もうこの間つい先週だね、カメラ買ってなんかすごい嬉しいんですよね。あやっぱなんかカメラを買うとかなんか写真集買うとかすごい嬉しいんだなって思って、うん、写真の中にいることが好きなんですよね。うんうんうん、で、まあ大学でその写真を専攻しましたが、写真でその身を立てていくっていうかね、暮らしていくっていうのはあまり想像してなかったんですね。うんうん、その写真を仕事にしようっていうのはあまり思っていたことではなかったですね。うん、別にこう普通にどっかね。会社に勤めて普通に暮らして、その写真はまあきっとずっと大好きで、こうね家族に反対されながらすごいカメラとか買っちゃうようなおじさんなタイプですよきっと。でどっかしらまあそんなあれだったんですけど、どっかからかこうなんか一生懸命ね友達が仕事を写真やってんだったらちょっとこんなん撮ってくれとかなんとかって言って、その友達の顔を潰すわけにもいかないので、うん、必死でやるわけですよね。で
必死でやってるうちにこういろんな仕事をもらえるようになって、あらこれは引くに引けないし、いや親には大学出してもらったし鹿児島からですからね、これはもうなんか母にちゃんとあの写真で食べられるようになりましたって言わなきゃって思って頑張ったって次第ですかね。そして今日も今日に至るっていう感じですけど ね今日も着ながらずっともうね写真で50も過ぎてですから、ね、30年ぐらいはこう写真でこうお給金いただくんですね。ありがたいことだなって、なんか写真の中にねこうちゃんとこういさせてもらうことがなんかありがたいなって、ただねカメラを持って写真を撮ってるおじさんなのに、はあ、ありがたいことだって思いましたすごく思った。なんかやっぱあれですね、なんか、まあ、小一郎さんの性格もあると思うんですけど、その周りの方がすごく支えてくれてるし、まあ、ロシアのねあのこの方も女性もそうですけども、すごくやっぱり運命的なもので、そうですね、はい、あるんじゃないかなと思います。そしてやっぱりでも小一郎さんっていうと料理ね、まあここの辺ですよね、海外の人の写真があったり、まあ、料理の写真っていうのが結構今まで我々が知ってる小一郎さんで、こんな深い話する人だと思ってなかったほとんどの人はそうじゃないですか。いやいいんですいいんです、あの私はあのなんかねこうそれこそ写真のその哲学みたいなものを紐解こう、なんかこう解こうっていうような人ではないと自分では思っているので、ね、私はこうさらっとこうさらっとさらっと言った方がいいです。まあ黒子としてっていうか、はい、そういうところがあるんですかね、うん、でも美味しそうだなこういったもの、ね、クロアチアでトリュフが取れるっていう、はい、まあ、町、はい、世界で一番大きなトリュフが取れるっていう町に行ったんですよ、はい、でトリュフねちゃんと食べたことがなかったんで、で妻と言ったんですけど、どうよって言われて、あんま美味しくないとか言ってこれがトリュフですよね。そうそうそう、これトリュフって何ですか。キノコ、キノコですね、土の中にあるキノコで、はい、だから土の中にあるんで見っからないので、はい、犬と一緒に探しに行くんですよね。あれ どこでしたっけ、どっか豚とか。あ、豚もだからフランスとかですか、うん、そうですね、はい、そのあり得るエリアがその北イタリアからこれはクロアチアなんですけど、はい、まあそういう、まあ、なんですかね、そのエリアあの辺、うんうん、北イタリアからフランス、スペイン、イタリアが結構有名だっていうのはちょっと調べたらあって、はい、でクロアチア、スロベニアっていうのが少量しかないみたいで、そういう貴重な、はい、貴重な黒いトリュフ、黒トリュフですか、はい、黒トリュフねそんなでもない、うん、あの臭い靴の匂いみたいないやいやいや美味しそうに撮ってるじゃないですか。わざわざ何十万もかけてここまで行って、うん、はい、でも行かないとそれ言えないんですよ ね行ってないから、やっぱりいや行った人だからあのリアルな、はい、でも怒られそうですね、はい、妻にね、あなたの靴と同じ匂いがするいやいやいや、もう食べさせがいがない、なかなか僕そうですね、遠慮しておきますか、ね、はい、なんかそんな感じですよ、はい、やっぱり、はい、キノコでね黒いものちょっと苦手かもしれない ね、 そうね、はい、哲郎さんね、あまりこうキノコ好きじゃない、はいはい、でまあ他の国とかも、まあ、こういう風景を撮ったりっていうのもありますし、はい、まあ、あのこれ小一郎さんが、まあ、自分らしいっていうので出していただいたんですけど、はい、どういったところがそういう感じだったんですかね。必ずこう人があってほしいなって風景の中に、うんうんうん、なんで人の姿をこう求めていくんですね、うんうんうん、で人と何か風景とか光景とかそういうシーンをこういつも求めていくので、そうですね、こういうも、はい、そうですね、とかあの人恋しい感じなんですよいやでもうまいよね、いい写真ですよ。でもやっぱこれとかすごいな、なんか小一郎さんらしいなって思ったんですよまあ、これはねもうこう祭りインドなんですけど、はい、インドのお祭りの時にこうこのおじいちゃんと孫とにこうすれ違ったんですよ。あっと思ってこうもう一回帰って撮らせて、写真撮らせて、いい表情ですね。もうね、だからどっかしらその自分と重ねるって
いうところあるんじゃないですかね。あ、それは自分というのは今の自分、過去の自分、過去の自分、まあこのくらいの頃の何かをって、ね、自分がこうそういう光景だったっていうのはあんまりね、分かんないですけど、うんうん、そのね、私が小さい頃3、4歳の時何でもこう手で食べてて、もうそこら中なんか散らかってて、もうすごいことになってる子供だったんだよって言われてて、きっとねこういう子だったんだろうなって思うんですよ。なるほどね。まあなんかそう言われると、前なんか控え室かなんかで聞いたあの理科室の話さらっと教えてもらってもいいですか。はい、あのなんか食べようって生卵があったんで、電熱線のコイルのあのビーカーとかのこうお湯沸かすやつあるんですけど、あれがあったんで、それに卵をそのまま直接置くわけですよ。バカなんでね。そのまんまですか。そのまま、ね、鍋とか。いやいや、そのままこう焼き卵できんじゃないかな。生の状態から焼き卵を作ろうと思って、はい、でこう2つぐらいこう置いといて、友達こっちで話してたら爆発するわけですよ。天井中ね、卵もうすごい音がして、それでものすごい怒られた。未だに理科室行けば、理科室行けばシミが、ね、卵のシミがね、殻とか残ってる、刺さってそう、ね、私の出たが、ね、いやいや、すごい、なんかそういうのが多分こういう一枚にも込められてる可能性はあるかな、はいはいはい、これは将来、これね、あ、将来ね、これね、シチリアで撮ってるんですけど、うんうんうん、こう魚屋さん、漁師さんなんですけど、うんうん、あの地元の人たちは漁師さんがこう船がこう港に着けば、魚今日何あんのって言って買いに行くんですよ。そのまんま漁師さんが魚屋に変わって、それで、じゃあこれとこれととかってなるんですけど、こう取ってたらおじさんがお魚屋だみたいな感じで戦場マーケットっていうわけではない、そこまでないですよね。ただただその、まあ、漁師さんがそのまま売ってるっていう感じです。でもやっぱ光一郎さん、なんかアピールしたくなっちゃう、はい、絶対こいつ買うなみたいな、はい、食べるだろうなみたいな、ね、いい表情ですよ。そうですね。